誠の聖女へ至る道のタイトルでメッセージを伝えます。今日の聖書箇所はヘブル人への手紙9章1節から10節までです。참 성소로 들어가는 길이라는 제목으로 히브리서 9장 1절부터 10절까지 말씀으로 말씀을 전하겠습니다. はじめに日本語でお読みいたします。はじめの契約にも、礼拝の規定と地上の聖女とがありました。幕屋が設けられ、その全部のところには、食台と机と備えのパンがありました。聖女と呼ばれるところです。また、第二の垂れ幕の後ろには、至聖所と呼ばれる幕屋が設けられ、そこには金の香壇と全面を金で覆われた契約の箱があり、箱の中にはマナの入った金の壺、芽を出したアロンの杖、契約の2つの板がありました。また、箱の上には食材蓋を翼で覆っている栄光のケルビムがありました。しかしこれらについては、今いちいち述べることができません。さて、これらのものが以上のように整えられた上で、前の幕屋には、祭司たちがいつも入って礼拝を行うのですが、第二の幕屋には、大祭司だけが年に一度だけ入ります。その時、血を携えずに入るようなことはありません。その血は自分のために、また民が知らずに犯した罪のために捧げるものです。これによって聖霊は次のことを示しておられます。すなわち、前の幕屋が存続している限り、誠の聖女への道はまだ明らかにされていないということです。この幕屋はその当時のための比喩です。それに従って、捧げ物と生贄とが捧げられますが、それらは礼拝する者の良心を完全にすることはできません。それらは、ただ食べ物と飲み物と種々の洗いに関するもので、新しい秩序の立てられる時まで課せられた体に関する規定に過ぎないからです。 아멘. 첫 번째 언약에도 예배 규정과 세상에 속한 성소가 마련되어 있었습니다. 한 장막을 지었는데 그 첫째 칸에 해당하는 장막입니다. 그 안에는 촛대와 상이 있고 빵을 차려놓았으니 이곳을 성소라고 하였습니다. 그리고 둘째 휴장 뒤에는 지성소라고 하는 장막이 있었습니다. 거기에는 금으로 만든 분향제단과 온통 금으로 입힌 언약궤가 있고 그 안에는 만나를 담은 금항아리와 싹이 난 아론의 지팡이와 언약을 새긴 두 돌판이 들어 있었습니다. 그리고 그 언약궤 위에는 영광에 빛나는 그릇들이 있어서 속죄판을 그 날개로 내리덮고 있었습니다. 지금은 이것들을 자세히 말할 때가 아닙니다. 이것들을 이렇게 마련되어 있어서 첫째 칸 장막에는 제사장들이 언제나 들어가서 제사 의식을 집행합니다. 그러나 둘째 칸 장막에는 대제사장만이 1년에 한 번만 들어가는데 그때에는 반드시 자기 자신을 위하여 또 백성이 모르고 지은 죄를 사하기 위하여 바칠 피를 가지고 들어갑니다. 이것은 첫째 칸 장막이 서 있는 동안에는 아직 지성소로 들어가는 길이 드러나지 않았음을 성령께서 보여주시는 것입니다. 이 장막은 현 시대를 상징합니다. 그 장막 제의를 따라 예물과 제사를 드리지만 그것이 의식 집례자의 양심을 완전하게 해주지는 못합니다. 이런 것은 다만 먹는 것과 마시는 것과 여러 가지 씻는 예식과 관련된 것이고 개혁의 때까지 육체를 위하여 부과된 규칙들입니다. 아멘. アーメン。世界中の皆様愛しています。 사랑합니다. 예, 사랑합니다. 아담 또 에바가 에덴노 소노가라 지호 사레때 이라이 에덴노 소노 이따르 미치와 토자 사레 마시다. 소노 미치니와 게르미 또 마와르노 호노오노 주르기가 오카레때 이따까라 데스.
神様はなぜそれを置かれたのでしょうか。エデンの園には大切な二つの木がありました。それらは初めから置かれていました。一つは善悪の知識の木です。アダムとエバがその実を食べた後、人類に罪が入りました。アダムとエバ以後に生まれるすべての人は罪のうちに生まれ、罪のうちに死にます。では、もう一つの木は何でしょうか。覚えますか。それは命の木です。その実を食べると永遠の命を得るからです。しかし、罪の問題が解決されないまま永遠に生きることには何の意味もありません。すべての人は罪の問題とその罪によってもたらされた死の問題を必ず解決しなければなりません。ですから、エデンで閉ざれた道は単なる立ち入り禁止ではなく、罪の問題が解決されなければ、命に至ることはできないという宣言だったのです。神様がその道を閉ざされたのは見捨てたからではなく、やがて開かれる道を待たせるための恵みの備えでした。今日の聖書箇所は、その命の木の実を食べられるようにしてくださるお方が来られるまで、一時的にエデンの園の模型が設けられたことを語っています。エデンの園は一種の聖城でした。しかし、その聖城は人間の罪によって汚されました。神様はこの聖城に帰って私たちの罪の問題を解決することのできる聖城をモーセを通してイスラエルに民にお与えになりました。それが今日の聖書箇所一節に初めの契約にも礼拝の規定と地上の聖城とがありましたという言葉です。出エジプトの目的はイスラエルの民が神様を礼拝の共同体として召されることを忘れてはなりません。それをよく表しているのが出エジプト記19章6節の最新の王国と聖なる国民という言葉です。それは神様の身元に近づくことのできる民として召されたという意味です。私たちもペテロの手紙第一、2章9節では、選ばれた種族王である祭司、聖なる民と呼ばれています。しかし、この幕屋は完成されたエデンではなく、エデンを指し示す模型でした。道が開かれた、道が開かれたのはではなく、道を示す絵のようなものです。しかし、初めの契約に属する契約のためには限界がありました。どのような限界があったのでしょうか。聖女に入ることのできる人は決められていました。誰でも入ることができたわけではありません。その理由を知るためには、
まず、幕屋の中に何かあったのかを見なければなりません。まず、第一の幕屋、すなわち聖女の中には、食台と机と備えのパンがありました。食台は聖女の照らす唯一の光でした。窓のない幕屋の中には、人の光ではなく、神様が大与えになる光だけによって照らされていました。これは神様の身元に至る道は、人間の知恵や努力によるではなく、神様が照らしてくださる光によってのみ可能であることを示しています。机の上には置かれた備えのパンは12部族を象徴するパンでした。それはいつも神様の御前に置かれていました。これは神様と契約の民との絶えない関係を表しています。しかし、そのパンを食べることができる人も祭司に限られていました。光もあり、パンもありましたが、それでもなお、制限された空間だったのです。そして第二の幕の後ろにある幕や、すなわち死聖城には、金の講談と契約の箱がありました。契約の箱の中には、マナーの入って金の壺と名を足したアロンの知恵、そして契約の石の板が収められていました。マナは荒野での神様の備える思い起こされるものであり、目を足した知恵は神様が選ばれた祭司の権威を示すものであり、石の板は神様の契約の御言葉を象徴していました。しかし、その契約の箱の上には、贖いの蓋が置かれ、その上を栄光のケルビンが置かっていました。神様は立法の上に恵みの茶の置かれたのです。血が注がれなければ、その見前に立つことはできませんでした。イスラエルの人々の目には幕屋と神殿がありました。しかし、その中で一般の人々が入ることのできるの場所は限られていました。ここでは幕屋について見ていきましょう。幕屋の周りには鍵が巡られていました。その鍵の内側にはイスラエルの民だけが自分で携えてきた捧げ物を放り祭壇の上に捧げることができました。しかし、同じイスラエル人ではあっても、聖城に入ることができるのは、祭司と大祭司だけでした。そして、その中では大祭司だけが、最も奥にある死聖城に年に一度だけ入ることができました。これが旧約の捧げ物の限界でした。しかし、大祭司も何の備えもなく死聖城に入ることはできませんでした。血を携えて
入り、契約の発行の上に、贖いの負担に血を注いこそ生きることができたのです。ところが、8節には、それが完全ではなかった理由をはっきりと示しています。これによって聖霊に次のことを示しておられます。すなわち、前の幕屋が、前が存続している限り、誠の聖女への道はまだ明らかにされていないということです。誠の成長に至る道がただ現れせていなかったので、旧世中には旧約の捧げ物を捧げていた人々にとって衝撃的な言葉が記されています。この幕はその当時にために必要です。それに従って捧げ物と生贄が捧げられますが、それらは礼拝する者の良心を完全にすることはできません。毎日幕屋では、全焼の捧げ、穀物の捧げのもの、和解の捧げ物、在家のために捧げ物、罪のための捧げ物など、様々な捧げ物が捧げられていました。しかし、それを捧げる祭司たちでさえ完全にされることはなかったのです。エデンで閉ざされた道は幕屋へ垂れ幕によって閉ざされていたのです。聖女は与えられていましたが、道はまだ開かれていませんでした。八節にある誠の聖女への道を開かれたお方は、歴史上ただお一人だけです。そのお方は誰でしょうか？イエス・キリストです。我が神、我が神、どうして私を見捨てになったのですかと叫ぶのお方です。나의 하나님, 나의 하나님, 어찌하여 나를 버리셨습니까? そして続けて、完了したと言われた後、息を引き取られました。다 이루었다. イエス様が引き裂き取られた後に起こった出来事があります。先生よろしくお願いします。はい。すると見よ、神殿の幕が上から下まで真っ二つに裂けた。 그런데 보아라 성전 휘장이 위에서 아래까지 두 폭으로 찢어졌다. 고레와 마타이의福音書の 기록です。ところが、ルカの福音書では、各に順序で記されています。ルカは、イエス様が息を引き取られる前に、神殿の垂れ幕が真ん中から裂けたと記しています。私たちは、イエス様が十字架で息を引き取られと同時に垂れ幕が裂け始め、息を引き取られた後に完全に避けたと理解するが良いでしょう。つまり、私たちのためにその道を開いてくださったのです。エデンで閉ざされたいった道が幕屋で制限されたいった道が十字架によって完全に開かれたのです。幕屋の入り口とエデンの園にはどのような
共通点があるでしょうか？どちらも東から入るということです。エゼキエル書には神様の栄光が去る場面があり、反対にその栄光が再び戻ってくる場面があります。その栄光が戻ってくる場面にはこのように記されています。先生よろしくお願いします。はい。すると、イスラエルの神の栄光が東の方から現れた。その音は大水の轟のようであって、地はその栄光で輝いた。 그런데 놀랍게도 이스라엘 하나님의 영광이 동쪽에서부터 오는데 그의 음성은 많은 물이 흐르는 소리와도 같고 땅은 그의 영광의 강체로 환해졌다. 맞다. 예수 사마가 주직간이 카가라했다 타메니 로바노코니 노때 예루살렘으로 신댕에 하이라랬다 뭐뭐 도몬데 아루 오건노 몬데 아따 또 즈타이라레테 이마스. どの門であるかが重要なのではなく、神様の栄光がイエス・キリストを通してエルサレムに入られ、その場所で私たちのために死んでくださったことが重要なのです。エペソへの手紙はこれを次のように語っています。先生よろしくお願いします。はい。キリストこそ私たちの平和であり、二つのものを一つにし、隔ての壁を打ち壊し、ご自分の肉において敵意を廃棄された方です。敵意とは様々な規定から成り立っている戒めの律法なのです。このことは二つのものをご自身において新しい一人の人に作り上げて平和を実現するためであり、また両者を一つの体として十字架によって神と和解させるためなのです。敵意は十字架によって葬り去られました。 아멘. 그리스도는 우리의 평화이십니다. 그리스도께는 유대 사람과 이방 사람이 양쪽으로 갈라져 있는 것을 하나로 만드신 분입니다. 그분은 유대 사람과 이방 사람 사이를 가르는 담을 자기 몸으로 허무셔서 원수된 것을 없애시고 여러 가지 조문으로 된 계명의 율법을 폐하셨습니다. 그분은 이들을 자기 안에서 하나의 새 사람으로 만들어서 평화를 이루시고 원수된 것을 십자가로 소멸하시고 이들을 한 몸으로 만드셔서 하나님과 화해시키셨습니다. 아멘. このことによって私たちは神の和解したものとなったのです。イエス様の十字架によって私たちは命の木へ至る道を歩むことができるようになりました。誰もが他の人の助けを受けなくても自ら祈り、賛美し、神様の御前に出ることができるものとなったのです。皆さんには旧約の大祭司よりも優れたいることが一つあります。大祭司が神様の御前に出ることができたのは年に一度、即在日だけでした。しかし私たちの生徒たちはいつでも祈りによって、賛美によって、礼拝によって神様の御前に出ることができるようになったのです。イエス様はその道を開いてくださいました。イエス様が私が道であり、真理であり、命なのですと言われたとき、その道とは命の木へ至る道であることを覚えていただきたいとのです。ヨハネの黙示録は、その約束を私たちに示しています。先生よろしくお願いします。はい。都の大通りの中央を流れていた。川の両岸には命の木があって、12種の実がなり、毎月実ができた。
また、その木の葉は諸国の民を癒した。 도시의 넓은 거리 한가운데로 흘렀습니다. 강 양쪽에 12종류의 열매를 맺는 생명 나무가 있어서 달마다 열매를 내고 그 나뭇잎은 민족들을 치료하는 데 쓰입니다. 이노치노 키노 미오타베르 모노니와 모하이야 노로시모 나크 요모 나크 요르모 나크 타다 카미사마 또 토모니 아유미 카미사마니 츠카에르노 세이가츠가 아타에라레 노 라레르 노 데스. これは皆さんのエデンへの単なる会議ではありません。これは完成されたエデン、すなわち新しい天と新しい地なのです。エデンには地方ありましたが、新しいエデンには地方がありません。幕屋には西岸がありましたが、新しいエデンには垂れ幕がありません。もはや閉ざられた道も閉ざられた門もありません。예수 그리스도가 永遠に開かれた道となられたからです。この命の木へ至る道を歩み続ける生となられることを願います。アメン。アーメン。私たちのために命の木の道を開かれたイエス・キリストの恵みと神の愛と聖霊の慰めと交わりがエデン福音教会の生徒ともにありますように。アメン。アーメン。